はい、パーティーゲームがお送りする実況プレイ PC エンジンミニの続きをお送りします。はい、前回スーパーモード電鉄2を3パート使ってね、お送りしてきました。うん、まあでも面白かったですね。うん、勝てなかったですけど毎回毎回ね、こうだってなんか何気ない中に小さな奇跡がたくさん起こるのがモード電鉄なんですよね。だからプレイする、あ、失礼しました。プレイするたびにね、いろんな楽しさがあって、いろんな違いがあって、いろんな奇跡があって、それが私はやっぱモーデスの面白さだと思ってるんでね。はい。まぁ、ちょっと、好き嫌いが分かれるゲームですけどね、昔から。はい。まぁ、楽しませてもらいました。はい。さあ、今回、何やろうかなってんで、また、一味違うタイトルを選びたいなと思って、ちょっと私が目をつけてみたのが、このスナッチャーというタイトルでございます。はい。まずあらかじめ言っておきますが、これどうやらかなりの、はい、グロテスクだったりなんなりという表現があるそうです。この PC エンジンミニ1ロス、これ自体がですね、セロ D になってるんですけど、このスナッチャーがどうもセロ D に相当するタイトルということだそうなので、まあ、それぞれとの表現があることは、ちょっとあらかじめご了承の上ご覧ください。はい。この作品非常にアドベンチャーゲームにはなってます。はい。まぁ、ちょっとプレイしてみながら進めてみましょう。はい。今なんか出ましたよね。PC エンジンスーパー、CD ロムロムシステムだったかな、うん、そういうなんか CD ロムを読み込める拡張版みたいなのが PC エンジンにはあったらしいんですね。はい。まぁ、私、あんまり詳しくないですけども。はい。このスナッチャーはそのタイトルでございます。だから表現力がやっぱり、だいぶ違うみたいですよ。はい、はじめから。はい、今作はですね、メタルギアソリッドなどでですね、有名なあの小島監督が、まだメタルギアソリッドが誕生する前に、開発に関わったタイトルと言われております。はい。サイバーパンクアドベンチャーと言われております。なんなんだそれはという話なんですけどね。はい。ですね。人間を殺してその人間になりすまして潜伏しているスナッチャーと呼ばれるアンドロイドが、まあ、いるわけですね。で、主人公の捜査官が、まあそのスナッチャーとの戦い、主人公の捜査官とそのスナッチャーとの戦いを、ボイスが入ってる。モスクワ、チェルノートン研究所、謎の大爆発。当時、密かに開発中であった細菌兵器ルシファーアルファーが大気中に漏れるバイオハザードが発生。上昇気流に乗ったルシファーアルファーは東欧諸国ユーラシア大陸の約 80% を壊滅。この時世界の半分が死滅した。恐ろしい話だな。この史上最大のバイオハザードは後に大惨事と言われる。しかしこの時半世紀後に恐るべき真のバイオハザードが来るであろうことを誰が想像したであろうか。50年後、だいぶ経ったね人類は異常な危機に直面していた。謎の生命体バイオロイドの出現である。国籍、目的、正体不明。盲国の新兵器か、外界からの侵略者か。彼らは冬になると現れ人を殺害、密かに本人とすり替わり社会に浸透している。人工の皮膚をまとい汗をかき血を流すこともできる。極めて有機的かつ無機体そのもの。オリジナルとの見分けはほとんどつかない。すごいなこれ表現が。人の体を奪いすり替わることからスナッチャーと呼ばれた。まあいわゆるターミネーター的な話ですかね。いや、私、ターミネーターもそこまで詳しくはないんですけども。はい。はい、スナッチャー。これ絶対1パートで、どこまでお見せできるんだろうって感じですけどね。やっぱり演出にこだわりを感じますね。2042年12、ネオ神戸シティ。まさかの神戸です。燃えてるね。
今ボタンをしばらく押してなかったんでちょっと暗くなっちゃいましたけど、すげえな、まさに近未来って感じの見た目ですけども、ははは、すごいね、いわゆる本当にドラマのような映画のような、まあだから本当にそのメタルギアマーツク2とか言ってますよ、本当やっぱこの頃から小島監督はまあいろんなね、まあ映画風なこのこだわりのある演出というところに対して、うん、抜かりのない感じだったんですね。まあシナリオの担当だったということらしいんですけどね。はい。はあ、すごいな本当に。音がまた全然違う。今までの PC エンジンソフトやりましたけども、クリーンな音なんですよ、すごい。はい、企画脚本小島秀夫と出てましたね。はい、そうなんです。オープニング見てるだけで結構時間かかりそうだね。いやでもこれも含めて作品ですからね。まあ未だにこういう演出の強め、まあそれこそ小島監督というところね、昨年デスストランディング発売されて話題になりました。まあこれもね、まああの独自のゲームシステムもさることながら、やっぱりこう演出面でのこだわりがあって、それがまあ良い風にも捉えられるし、悪い風にも捉えられるしっていうのがね。やっぱりあるのかなと思います。はい、これパトカーですか。タイヤついてる意味がもはやないな。ギリアンシード推定31歳、推定3年前妻のジェミーシードと共にシベリア中立領土より第17次シベリア探索隊によって保護され、現在まで記憶喪失中、以前の記憶は深い謎に包まれている。はあ、妻のジェニーとは2年前より別居中、軍での長期特殊訓練を経て本日よりジャンカーとしてネオコードシティに配属される。はい、彼が主人公です。あって音もすげえもん本当に、このまあクリーンなのもそうですけども、ちゃんと、まあ、今ヘッドホンで右左使い分けて音を流してましたから、コナミオムニビルコナミって名前出しちゃうんだねアクト1スナッチャー、アクト1を見せるだけで終わりそうなんですけどジャンカーでいいのかな、ジャンカー本部です。何のご用でしょうか。あーなるほど、こういう感じのゲームなんだ。コマンドセンターアドベンチャーですね、いわゆるあのファミコン探偵クラブとかああいうタイプですかね。要は見る、見えるもんがいっぱいあるなかなかのビリンだとか言うとる場合か。ポスター広告ですね。ボット式に受け付けた。フロント自体がシールドカプセルで覆われている。ああ、これはだからやっぱり、この装備はただごとじゃないと、これはかなりやばい部署かもしれん。カメラ。監視カメラね。まあ可能であれば、これがフロントポットですよとか、これがカメラですよって、なんかちょっとこう、矢印とか、指差しとかが出たりすると、なおそれっぽいですけど、まあ、だって監視カメラどれやねんって話ですよね。多分あのフロントポットの左右にあるやつなんでしょうけどね。ロックされてる。受付のポット内からしか操作できないみたいだ。シールドに守られていてダメだ。中に入るでいいかとりあえず。あなたどちらの方ですか。本日付でジャンカーに任命されてきたギリアンシードだが。ギリアンシードさん、どうも失礼しました。私はジャンカー本部のインフォメーション兼オペレーターをしています、ミカスレイトンです。よろしく。
ごいな、フルボイス。ただメッセージも出してほしい気持ちはある聞き逃したら困るから。あ、ここ、あ、ここではメッセージが出たから、まあ一部のシーンのみボイスがつくよね。さすがにフルボイスじゃないか。この時代でフルボイスとかやってたら大事ですよ。すごいことですよこんだけ入ってるだけでもすごいのに。バイオロイドスナッチャーを倒すために編成された特殊警察です。この街は初めてなんだが、すぐに慣れるわ。ここは誰も拒まない街。いろんな人種、いろんな人たちがいる。過去は日本であって日本じゃないんですなんか今の東京みたいな話ですけども。君のことが知りたいんだが。私のこと？少し大胆すぎないから知らじゃあ俺のこと教えれば許してくれる？まあ慣れていらっしゃるのね、女の扱いでははは中に入るでいいのかな。ギリアンでいいよ、いいか。ギリアンと呼んでくれ。それじゃあギリアン、本部内への扉を開けるわ。私が本部内を案内します。そのシールドから出てきて大丈夫なんですかどっから案内しましょうか。いろいろありますね。まずメカニック室から。そうそう、局長に言われてたの。あなたが見えたら案内するようにって。局長？ジャンカー本部の大ボスよ。そこよ、その扉。え、じゃあ局長室にまず行くの？局長、ギリアンシードさんをお連れしましたなんで選択肢出したのさっき。よく来てくれたギリアンシード君、私がジャンカー本部局長のベンソン・カニンガムだ。ギリアンシードです。第17特殊部隊から来ました。シード君、君の軍での特殊訓練の結果は聞いている。今回の任務もその才能をぜひ生かしてほしい。ところで資料によると、君は記憶喪失らしいが、まだ戻らんのか。そうです。3年前軍に保護された以前の記憶は全く。奥さんがいたんでしょ。そう、だが今は別居している。記憶のない者同士うまくやっていけるはずもない。そうだろうな。すごいですね、本当に。本当にドラマさながら演出はね、さすがにそうやって、演出でもすごいですけどね、当時としてはこれ多分ホログラフィーも再生できる密度もあった超微細画素のパネルだ。あの、ものすごい専門用語がいっぱい出てきそうな予感しますよね、うん、これが局長の趣味か。この右上に飾ってある、それに触らせてくれ。私は宝物なんだ。ソファー、エアクッション式のソファーだ。ガオスシステムを採用したロボットソファーだ。はあ、何ですかそれは。ジャンカーは1年前、対スナッチャー用の専門家として警察本部に発足した。今年の8月に正式に特殊警察、ジャンカーとして文化、政府防諜報部、諜報部でいいのかな、の直属となったのだ。しかし、あのポスターは趣味が悪いな。そうか、あれは私のデザインなんだが。客車のセンスは古いんですよ。怒られた。ジャンカーには通常の警察権には適用されない特殊権限というものがある。それは、1、ジャンカーの目的はバイオロイドスナッチャーを処刑する、処理することである。2、ジャンカーはたとえ1を実行するためであっても、もう人を傷つけてはならない。3、ジャンカーはスナッチャーとしての完全な証拠がない限り、直接捜査、物理的拘束はできない。4、ジャンカーは一般市民のバウンティーハンターと協力サポートの義務がある。5、ジャンカーは一応実行するための特殊権限、ブラスター、ナビゲーターの所持が許されている。ブラスターはまあ撃つ、まあ銃みたいなやつですかね。以上の5項目だ。2項目目だけあえて真っ赤にしたということは、本当に誤った選択をしてしまうと、人を撃ってしまうことになって、ゲームオーバーとか、ありそうですね。
ちょっと聞くことがいっぱいあるんですけど。ジャンカーの任務は人が、スナッチャーかを見極め、スナッチャーであれば処理することであるが、今回君には軍での経験を生かして解明されていないスナッチャーの正体について捜査してほしい。ここらで奴らの全滅を図りたいのだ。ここらでって最初からそうしてください。ジャンカーは特殊でかつ危険な仕事だ。やがってジャンカーは極めて少数。局長の私、メガニックのハリー、ここにルミカに、実際に操作をするランナーのギブス、そして、チビを入れて5人。少ないね、確かに。特殊だからこそ小回りが効くような体制にしてるんでしょうね。スナッチャーは3年前、突如としてこのネオ神戸式に現れた。どこから来て3年前って言いましたね。主人公が記憶をなくした時と同じですから、関係はあるでしょうね、これきっと。どこから来て何を目的しているかは見当もつかん。ただ奴らは人間を殺害、密かにその当人の外見をコピーし、オリジナルの何かをやって潜伏、刻々と仲間を増やしていくのと。これで君の任務は把握できたと思う。これがジャンカーの身分証明書となるジャンカーカードだ、うん、これがあればジャンカーの特殊権限が許される。なるほど、警察手帳ってとこか。それから少ないが捜査に必要な経費だ。現金か。カードは一部の地域でしか使えん。必ず現金が必要になる。無双なところだな、シティは。ジャンカー用の装備はメカニックのハリーにもらってくれ。なるほど。ジャンカーをサポートしてくれる分析ロボットだ。センサーとしても使える。持ち物、持ち物をどうこうすることができるようになりましたね。じゃあ外へ出ましょうか。次はどこに行きましょうか。人だから。あら、ハリーが戻ってきてるわ。よく来たな。あんたがギリアンシードかね。どこかで会ったかの。いや、初めてだが。そうか、気のせいか。意味深な記憶喪失前の主人公に会ってる可能性がありますね。おっと、そうじゃった。焦るな、ちゃんと用意してあるわい。これがジャンカーの武器となるブラスターだ。この銃はフィードバック機能を採用している。従って使い手の反射スピードに反応するようになっている。つまりブラスターの性能は使い手いかんによるんじゃ。どうじゃ、持ってみ。キラン。これは軽い。そうじゃろう。軍で使用しているレーガンとはわけが違う。スーパーエンプラと炭素繊維、さらにセラミックを使って作られている。そのため温度変化にも影響されない。そんなこと言われてもわかんないです。そして機能性と破壊力を重視して作られたエルゴデザイン。どうじゃ、気に入ったか。まずまずだ。スナッチャーってメタニックのあんたから見てどんな構造をしてるんだ。不思議なことに奴らのサンプルが一つも手に入らないや。盗まれたり自爆したりする。弱点は頑丈な奴らを破壊することは難しい。動きを止めるんじゃよ。機体の部分にスリットがあるんじゃ。そこをブラスターで狙えば奴らの制御頭脳を破壊できる。それで射撃の腕が必要なの。これはやっぱり狙わんにはいけんようなパターンだろうな。分かっておる。それでは君専用に開発したナビゲーターを呼んでみようか。おい、メタルギア。ん？メタル、自己紹介しろ。はい、ギリアン、はじめまして。ほほ、あなたのサポートを務めますメタルギアマーク2です。よろしく。メタルギアか、変な名前だな。かわいいわ。赤くなっとる。こいつのフォルムは20世紀末に全世界を恐怖の渦に巻き込んだあのメタルギアから取ってる。じゃがこいつはあれとは違って平和利用のために開発されたもんじゃ。もしかしてメタルギアの世界と時系列でつながってるんですかね。
このゲームスナッチャーの世界は。完全な二足歩行だな。足元になるのはごめんだ。私は走るために作られたロボットではありません。いざというときは、私を抱えて走ってください。マジかよ。なんてこと。まあ、重くはなさそうだけどね。いろいろ聞かなきゃいけないのか。ナビゲーターはそもそも、ジャンカーの操作上のサポートロボットとして作られている。現場での探知、分析、記録、通信など、その機能は様々じゃ。メタルギアはその中でも最新のナビゲーターじゃ。攻撃システムは何か武装系なのか。武装はしていない。ナビゲーターの基本概念はあくまでも操作上の情報サポートなのじゃ。その代わりセーブ機能がついてある。セーブ機能って言っちゃったよ。コマンドのメタルギア使うのをセーブするで操作状況のセーブが可能。同じく暗闇ではコマンドのライトつけるで、ライティングすることもできるじゃ。必ず役に立つじゃろうて。通信システムは無線機みたいなものはビデオフォン内蔵じゃ。ビデオフォン映像電話じゃよ。基本的にどこでもかけられるが、電波が安定せんところでは無理じゃ。お、そして早速かかってきた。ジャンジャックギブソンからの連絡が入っています。つなぎます。ジャンカー本部、ギブソンだ。スナッチャーらしき男を追い詰めた。 M 地区の工場跡だ。至急応援頼む。ゲリアン、事件じゃ。現場へ向かってくれ。急ぎましょう。現場へはトライサイクルを使って向かいます。気をつけてね、ギリアン。これがジャンカー専用の乗り物、トライサイクルです。三輪地上走行、ホバー走行、高速飛行が可能です。基本は VTOL ですので、狭いところでも垂直上昇ができます。空飛ぶ三輪車だろ。さっき出迎えてもらったよ。操作へはこのトライサイクルを使います。これでセーブができるわけですね。はい、4つセーブ欄があるみたいですね。といっても、この PC エンジンミニは個別でさらに4つセーブができるわけですけどね。ぜひとも現場に行ってどういうね、イベントがあるのかを見たいですね、やっぱり。はい、車に乗る。ちょっと30分超えそうですけども、それでもちょっと。トライサイクル内です。操作はコンピューターが行います。どこへ行きますか？工場跡だっつって言ってましたよね。行きましょう。それでは工場跡へ向かいます。さあ、射撃準備をしてないんだけど大丈夫かな。配属早々事件か。腕利きのジャンカーギブスンがスナッチャーらしき男を追い詰めた。果たしてその男はスナッチャーなのだろうか。そしてスナッチャー。工場跡に着きました。どうしますか。もちろん降りる。うわー、不気味。なぜか雷が落ちてる。車に乗る。帰るのかみたいなね。古ぼけた工場です。建物の構造からして有人工場時代のモードです。まあこの近未来でしょうから、基本的に工場は無人なんでしょうね。かなり傷んでいます。おそらく全盛期に放棄されたままでしょう。メタル、何か反応はないか。ここからではよくわかりません。中に入ってみないと。スノウスギ、電波妨害を引き起こす新種の花粉です。そんなものがあるの。あたりに怪しい人影はありません。誰が喋ってるのかを瞬時に見抜くわけだけどね。
でも車に乗るってやったら、男の悲鳴です。ジャンに何か起こったのでしょうか。リリア、気をつけてください。動体反応が複数あります。はい。スナッチャーあるいはインセクターが潜んでいるかもしれません。なんだそのインセクターって。スナッチャーが警戒センサー用に使う雲型ロボットです。なりは小さいですが、ニードルガンで攻撃してきます。注意してください。入りますか。お、ブラスターを構えるときはセレクトボタンを押してください。わかりました。本当にいきなり死ぬこともありそうですね、これは。おお、なかなかに怖いですぞ。工場内に入りました。リブスンからビデオフォンに映っていた場所だ。はい、セーブセーブした方がいいって言われたからセーブしますよ。どうしようかな。まあ、いっか、もうちょっと続けましょうかね。この時点ではセレクトボタンを押してもしゃあないですね。天井も暗くなって、もろくなっているようですね。はあはあはあ。やばいね、怪しいね。やけど？なんかおる。リトルジョン。リトルジョン。ジャンジャックギブスン専用のナビゲーターです。これはもう明らかに嫌な予感がするね。ああ、破壊されてるというわけですね。メモリーが残ってる。さあね。リトルジョンのメモリーはどうだ。無事なら抜き取ってくれ。それでは一応メモリーを回収しておきましょう。これエコーがかかってるのはやっぱり工場の中にいるからということでしょうね。メモリーを回収しました。持ち物調べる。あれ回収したんじゃないのこれか。分析結果整理。はあはあはあ。こっち側の方でセーブしとこうかな。早いから。こんなズンズン前進して大丈夫なのかな。あ、人が倒れています。人が倒れてる？あ、足かあれ。おお。ほう、これは。なかなかびっくりするね。ギブスんじゃないか。首はねじ切られている。ひどいことをしやがる。まだ暖かいです。おそらくさっきの悲鳴がそうだな。死因はまあそうでしょうな。
ということはギブスに成り代わってる可能性があるわけですね、スナッチャーが。でも反応はないって言ってるな、胴体反応は。スナッチャーはロボットだから胴体反応がないのかな、それとも。何発か発砲した。でも調べるものが他にないんだもんな。え、行き止まり？はあ。衣服？あ、ポケットから鍵が出てきました。調べる鍵でいいのかな。何の鍵でしょう。今時こんな鍵なんかが使われてるところがあるんでしょうか。まあ古いですわね、この時代からしたら。メダル、この鍵を証拠品として預かっておこう。それでは鍵を取っておきます。あ、ブラスターも破壊されてるというわけですね。お、ジャンの右手に何か握られています。毛髪です。毛髪が数本握られています。それから爪の間に犯人のものとおしき皮膚組織があります。おいおい、調べるものがいっぱい出てきたな。それでは採取した毛髪を分析します。はい、分析終了。分析結果表示します。1、毛根症。核内の線染色質の染色により 46XY 男。2、毛髪の色ブラウン。毛形指数65よりヨーロッパ系波状毛。3、毛の組織付着。毛根が太いことより引き抜かれたもの。4、酵素抗体法より A 型 RH-5。 細胞組成配列より人工プロテイン。分析の結果より推定しますと、毛髪はジャンと犯人が格闘中に犯人の頭部より引き抜かれたものと思われます。毛髪の持ち主、犯人はヨーロッパ系男、血液型は A 型 RH-のスナッチャーであると思われます。ものすごく具体的に分かりましたね。こっちは？それでは採取した肉片を分析します。すごいね。分析終了。分析結果表示します。1、酵素抗体法より O 型 RH-2、性染色質の染色により 46XX 女。 3、ん？細胞組成配列より人工プロテイン。4、メラノサイト数より白色人種。分析の結果より推定しますと、肉片はジャンと犯人が格闘中引っかいた時に付着したと思われます。肉片の持ち主、犯人はヨーロッパ系女、血液型は O 型 RH-のスナッチャーであると思われます。あ、そうか、2人組っていうことか。そう考えたらそうだね、ついつまがもね。
もうそれぐらいかね、じゃあ調べられるのは。ジャンの胃袋内をスキャンしたところ、胃壁の粘膜下層から筋層に達する結層が見られます。ギブスンは胃潰瘍だったのか。はい、さらに胃袋内に残存物があります。残存物？消化具合と正体が分かればギブスンの足取りがつかめるな。はあ。それではジャンの胃袋を切開して残存物を分析します。普通に切開するんだ。分析終了。分析結果表示します。以上の結果より残存物は食後およそ3時間経過しています。残存物はタンパク質、該当肉は原肉です。原肉？クジラの肉です。ギブソンは3時間前どこかでクジラの肉を食べたということになります。すごいねこれ本当。なんか引き込まれるものがありますね。ん？お、内ポケットに紙切れがありました。家を探せ。探せとはどういう意味なんでしょう。ギブスのダイイングメッセージかもしれん。メタル、このメモを証拠品として預かっておこう。それでは紙切りは取っておきます。胴体反応あり。来た。ドアの向こう、誰かが横切りました。スラッチャーか。行ってみましょう。行ってみるの？セーブ。そりゃそうでしょ。さっきまで誰もいなかった向こう側にいるんだからおかしいよね。どうしたんだろう。さっきまでは何ともなかったのに。お静かに。どうしたんだメタル。私のセンサーが故障したのでしょうか。遠くの方で何かの音がします。聞こえますか、ギギアン。なんか変だな。急に耳が聞こえなくなったぞ。気圧の変化じゃないでしょうか。え？いや、聞こえる、聞こえてんだけど。それがだからなんだって話なんだよな。危険爆弾でも仕掛けられてんのかな。ちょっと一回工場出てみる方向で行ってみよう。なんだ？はや、これは次元爆弾だ。退避しましょう。時間がありません。すげえ警告するね。セーブセーブセーブって怖いわ。で？え？じゃあ交代するしかないの？
こういうことですね。はあ、はあ、セレクトボタンで構えて、十字ボタンを押した方向にカーソルが動くので、十字ボタンを押したまま A ボタンで射撃になります。どうした？動体反応消えました。うん、ああ、ありがとう。袖出ぞ。ダメです。どうした、急げ。腰が抜けました。え、つべこべ言うな、走れ、爆発するぞ。ダメです、動けません。ああ、世話の焼けりやった、それ。本当に抱えてる。おお。はあ、びっくりした、耳鳴りがする。ボリュームを上げたままにしていたからです。くそ、スナッチャーめ。大丈夫です。現場の証拠、状況は全部記録しました。本部に帰りましょう。なるほどね、そういう流れか。おう、ジャンカー本部に戻りました。帰ったか。中に入ります。フロントです。ギリア、ジャンのこと聞いたわ。すまない、俺が未熟なばっかりに。ギリアン、あなたはよくやりましたよ。そうね、ギリアン、あなたのせいじゃないわ。気にしないで。局長が待ってるわ、ギリアン。うん、局長室です。シード君、就任早々ご苦労だったな。現場の状況はメタルギアから送ってもらったデータで分かった。ギブスンのことは残念に思っている。シード君、彼の分も頑張ってくれ。今スナッチャーと戦えるのは君しかいない。はい、ということで、一応まあね、スナッチャーではないですけど戦う場面も見せることができましたし、まあ、こういう風に操作していくんだなっていうのはちょっとお見せできたと思いますので、ちょっとここまでにしておきましょうか。動画的には50分ぐらい撮ってるんですけども、ちょっとさすがにこれを編集挟みます。うん、そのつもりで、はい、メニューに戻ります。はい、ということで、うん、本当にその小島監督らしい作品だなというのを感じる、そんな作品でございますね。とにかく演出面、まあ、ね、PC エンジンの CG ロンロムシステムでしたかね、の、まあ、性能を生かしてですね、まあ、通常の CPU、PC エンジンと比較にならないその音質、まあ、グラフィックもそうなんですけど、やっぱ音質がね、桁違いでした。そこはやっぱり、こう、ゲーム、絵の没入感を高めてくれますよね、やっぱり。そして各種演出、ボイスもかなりね、収録されてたりして、結構その、見せてきますよね。で、まあ、アドベンチャーゲームとしてのね、まあ、ね、まあ、あくまで警察ですから、例えば証拠品を押さえて、しっかりね、操作していくっていう場面もあり、で、スナッチャーや様々な敵と戦うっていう場面もあったりと、いうことでね、いろんな要素がふんだんに盛り込まれてるなと思いましたので、結末が気になりますね。はい、遊んでください。そりゃそうですよ、やっぱりここで見せちゃいけませんよ全部ね。俺はぜひ遊んでみてください。当時でもですね、多くの方が大絶賛されたということだそうです。
このスナッチャーという作品ですね、ぜひ皆さんも PC エンジンミニご購入の際はですね、遊んでみていただきたいなと思います。はい、ということでこのパートはここで終了します。 PC エンジンミニのプレイ動画、次のパートに進みます。